はい、下げ好きな新潟人の飲酒動画。今回は、ジャック・ダニエルのね、まあ、ただ飲むだけなんですけど、ジャック・ダニエルの、まあ、ハイボール飲もうということなんですが、こちらですね、ジャック・ダニエルの、今日、イオンに行ったら売ってたんですが、こちらですね。ジャック・ダニエルの2本入りプラス、2本入って、ジャック・ダニエルが2本入って、で、タンブラーっていうか、このジョッキがついてきたんで、ジョッキ目当てで買ったんですよ。うん。まあ、ね。スクエアジョッキ。ということでね。これが値段が、ジャック・ダニエルの2本分ぐらいで、3600円ぐらいだったかな。で、まあ、売ってたんで、じゃあ、せっかくなんで、ね、ハイボールにして、このジョッキでいただこうかということで。はい。このジョッキは、うん、表に、この黒いやつで、まあ、こう、ジャック・ダニエルのマークと、あと、こっち側にね、これ見えないんですが、ここに、彫り込みじゃないか。浮き出てます。ジャック・ダニエルのマークがここに、書いてある。で、確か容量が 360ml ぐらい。で、なぜかここは上げ底になってて、無駄にこの上げ底になってる。まあ、とりあえずね、ジャック・ダニエル。ね、好きなウイスキーなんで。まあ、ジャック・ダニエルを冷凍庫に入れてキンキンに冷やしておきました。いてててまあ、久々にジャック・ダニエルでも飲もうかなと。久々。ジャック・ダニエルは、久々っすね。最近飲んでなかった。最近買ってなかった。ね。ジャック・ダニエルは美味しい。このグラス、ジョッキがね、なんかね、ちょうど俺の氷がね、四角なんで、ぴったんこにこう入るんですよ。だから、ほとんど丸じゃないから、この、なんか、あんまりこれ容量がでかくないんだな。もうちょっとでかいといいんだけど。それじゃ、乾杯。ああ。うまい。やっぱバーボンと違って、バーボン、まあっていうかテネシーウイスキーですけど、まあ、バーボンだと、やっぱり、ちょっと甘ったるいのがあるんじゃないですか。でもこれはね、非常にね、甘みがね、少ない。ジャック・ダニエル。で、しかもこれ関係ないけど、関係ないっていうか関係なくもないんだけど、これさ、角張ってるじゃん。だからすっごいこれ口に飲みにくい、これ。このジョッキ。この角の部分で飲まなきゃいけないんだけど。無駄にこの、なんか飲みづれえな、これ。かっこいいかなと思って買ったんだけど。かっこいいと思って買ったんだけど、なんか大してあれだな。使い勝手として良くねえな、これ。
あ、でもイオンはね、いろいろ売ってていいですよ。こういうなんか、普通のとこだと売ってないこういうジョッキセットとか、ね、いろいろ売ってました。他にもあの、アーリータイムズの、なんだ、タンブラーセットみたいなのも売ってたし、たまに行くといいですね。やっぱイオンはね。たまに行くとね、いろいろ、あの、ほんと、イオンしか売ってない酒とかもいろいろ売ってたんで、うん。いろいろ買ってきましたけど。うん。うん。美味しい。この飽きのこない味ね。ジャックダニエル。甘くない。そんなに甘くないんで。うん。あの、飲みやすい。ハイボールにすると大体のあのバーボンはハイボールにすると余計甘くなって、ね、なんか嫌なんだよ。ストレートだったらまあストレートっていうかロックとかで飲むんだったらいいんだけど、ハイボールにするとあの量だけ増えて甘さっていう感じの、まあ、甘さは、がね、なんか、余計なんかハイボールすると出てくるんだよね。香りもなんか甘ったるくて、あんまり好きじゃない。だから、基本的に、まあ、バーボンはロックで飲んだ方が、一番あれかな。甘さがね、出なくて。甘ったるいの嫌いなんで。あの、甘くない方がいいかな。っていう感じはしますね。何してもこれ飲みづれえな、このジョッキ。せめてもうちょっとでかっ、ここの上げ底の部分をさ、もう普通のやつにしとけば、割と容量的にも良かったんではないかな。まあ、この角張ってるのは多分これの、これが角張ってるから、ジャック・ダニエルが角張ってるから、それに合わせたんだろうけど。あんま飲みやすいもんではない。まあでもジャック・ダニエルって言ったらやっぱ角張ってるのがかっこいいっていうのはありますよ、うん。まあでもジャック・ダニエルはバーボンっていうか、まあバーボンではないんだけど、一応まあバーボンっていう分類に仮定すると、まあバーボンの中では多分一番美味しい、個人的に。2000しない味で、これ、2000しない値段でこの味は、これやばいですね。うん。コクがありつつ、その、広がりもあって、香りの強さもいいし、香りがあって、コクがあって、なおかつ甘くないっていうのが、これが一番でかい。ワイルドターキーとかだとね、あれ甘いって、プラスね、なんか甘いっていうかね、香りがね、どぎついんだよね。ワイルドターキーね。あれも人気なんですけど、あれね、俺ちょっと無理。メーカーズマークとかも似たような感じで、なんか攻めた印象がするんで。ジャック・ダニエルはね、まあ、そんなにしないでね。あれ、ワイルドターキーは本当異常だと思う。異常なほど攻め台臭みたいなのがするんだよ。接着剤の香りみたいな。ので、あんまり好きじゃない。で、バーボンで、まあ、1000円ぐらいのバーボンだと、やっぱ一番アーリータイムズの黄色が一番好きなんですよね。ジムビームはものすごいまずいんで。アーリータイムズの、
あと値段同じぐらいだとあれか、ケンタッキージェントルマンがあれ甘くなくて美味しいんですよね。あれも美味しいんだけど、甘くないんだけど、まあコクもないんだよね。だからまあって感じですね。やっぱバランスが取れたアーリータイムズが一番美味しいかなとは思うんですけど、まあアーリータイムズの上位版プラス甘さをなくした感じのがジャックダニエルかな。うん。ジャックダニエルはね、あの一番おすすめの飲み方は、あのニコニコ動画にジャックダニエルでググるとですね、あの動画が出てくるんですが、まあ、動画の、あの工場のね、あの作る、そのジャックダニエルの工場の動画が出てくるんですよ。どういう風に作ってるかみたいな。あれを見ながらロックで飲んだりすると、本当に美味しいですね。美味しく飲める。ので、俺はそれがおすすめですね。ジャックダニエル。ジョッキ。このジョッキなんかあんまりよろしくないな。あー、これいいな。鉄のジョッキいいな。鉄っていうかアルミか、これ。アルミの丸ジョッキいいな、これな。かっこいいな。スクエジョッキあれひどいな。ひどいっていうか、あんまりよろしくないな。見た目はいいかもしんないけど、あんまりこれ、飲みやすさがよろしくない。これいいな、このジョッキ。ああ、これあれか、検証のやつか。ハイボールで。検証のやつか。違うか。ジャック・ダニエルの T シャツもいいですよね。かっこいいですよね。結構やっぱジャック・ダニエル、あ、ジャック・ダニエルのミニチュアボ、ミニボトルあるんだ。これ欲しいな。ジャック・ダニエルミニボトルあるんだ。ポケット瓶。これ欲しいんだけど。これ普通に欲しいんだけど、ジャック・ダニエルのポケット瓶のやつ。これポケット瓶で前も言いましたけど、いわゆるウイスキーを入れて冷凍庫に入れるとき、こういう、フルボトルだと邪魔くさいから、ちっちゃいミニボトルに移し替えて入れたいんですけど。で、今日俺それで、いい、ポケット瓶ねえかなと思って、イオンで買ったのが、とりあえず値段が安かった、なんだっけ、スコッチの、バランタインの、ファイネスの、200ml の、ミニボトル、ポケット瓶のやつ買ったんですけど、バランタインは好きじゃないんで、まあ、ボトルのために買ったっていう感じなんですけど。ああ、でもジャック・ダニエルのミニボトルあるんだ。ポケット瓶これ欲しいな。どっかネットで売ってねえかな、ポケット瓶。ポケット瓶でググるか。これ欲しいな。瓶目的に欲しいな。どっか売ってねえかな。802円もする。高っ。まあ、高っちゃもしょうがねえか。ポケット瓶 Amazon で売ってるね。802円プラス600円。送料600円かよ。あそこに売ってるかな？ああ、あれ売ってねえか。
ダメか。ポケット瓶。送料600円もすんのきついな。まあ、いっか、もう。仕方ねえか。バランタインファイネストで我慢するか。まあ、ぶっちゃけて言うと、まあ、そんなのどうでもいいんだけど、ね、ポケット瓶だったら何でもいいんだけど。たまにポケット瓶の、ジムビームのポケット瓶があれ、あの、プラスチックでできてるやつ。なんで、あんまり嫌なんです。プラスチックじゃないやつだったら何でもいいわ。普通にあの、ガラス瓶でできてるやつだったら別にいいかなと思いますけど。ステンレスダブルウォールマグ。これいいなぁ。ジャックダニエル。かっこいいなぁ。ヤフオク。ヤフオクで売ってる。ヤフオクで売ってる。売ってたりすんのかな、これな。いいっすね。いいっすね。いいっすね。やっぱジャック・ダニエルかっこいいな。この瓶を眺めながら飲むっていうね、のいいです。瓶をこう眺めながら。飲んで美味しいウイスキーってなかなかない。瓶自体がかっこいい、かっこいいからね。やっぱかっこいいのには男は惹かれますね。うん、ヤフオクで売ってっかな？もしかして。ジャック・ダニエルのグラス？これなんだ？マグカップ。マグカップ。ステンレスマグカップ。新品1000円。安い！売ってる！え、これ超欲しい。1000円だ。安い。送料540円、激レア。え、これ容量いくら？容量が書いてないんだよな。見た感じちっちゃそうだな。え、450ml 容量。めちゃくちゃでけえじゃん。これよかでけえじゃん。どうなってんだよ。マグカップでこれよかでけえって。え、これ普通に買うんだけど。やば。普通に買うんだが、これ。450ml で、しかも、あー、あれか、2層になってるやつ。いわゆるこれですね。この俺が持ってる。これ、あの、サーモスの、こういう真空、タンブラーと、多分同じやつ。同じ構造のやつか。え、これ普通に買う。これ買うわ。普通に容量がでかいんで、小さかったら俺買わないけど。これ普通に買うわ。これやべ、入札しとこ。やった。入札しとこ。うわー、やったー。これは、1000円で、あれ、送料が500円だと、1500円でこれ買えるんだって、安いぞ。普通に安いぞ。やった。多分誰も入札せんだろ。あの感じで、あの感じからすると。やばいやばい。それはよかった。あと5日だけど、まあ大丈夫だろ。この動画あれ上げるの、あれにしよう。その5日後にしよう。この動画見て、あの、俺の入札を妨害するやつが出てくる可能性が、
ね、ゼロではないからね。うん。一応ね、一応ね。一応そういうことにしとこう。ジャック・ダニエルの日本っぽいっすね。うん。どこだ？渋谷か？ジャック・ダニエルオフィシャルバー銀座だって。いいね。ジャック・ダニエルシングルバレル、ジェントルマンジャック、ジャックトニック、あいいね、ジャックトニックか、飲んだことねえよ、ジャックトニックとか。ジャックトニックは飲んだことないな。合うのかな、ジャック、ま、やっぱジャックダニエル、やっぱで飲むのが一番おいしいんじゃない？わかんない。たぶん。あくまで俺理論。俺理論だと、たぶんロックで飲むのが一番おいしいかなとは思うんです。ジャック・ダニエルだけじゃなくて、基本的に俺甘いの嫌いなんで、バーボンは大体ロックで飲んだ方が美味しい。ロックにすると冷やされるんで、あんまり甘さ感じないんですよね。そこはいいかなと思うんですよ。あー、この日課ウイスキーのさ、タンブラーも欲しいんだよね。ハイボールタンブラー。ハイボールタンブラー。日課ウイスキーのさ、日課ウイスキーのタンブラー、タンブラーでググるとヤフオクであるかな。ステンレスタンブラー。ああ、このね、竹鶴とかって書いてるやつじゃないんだけど、日課ウイスキーって書いてるですね。同じなんだけどね。竹鶴って書いてあるやつは、まあ、あんまりいいかな。竹鶴ピュアモルタもいいわ。これ、後に発売されたやつですね。日課ウイスキーのタンブラー。売ってねえな。日課ウイスキーって書いてるやつ売ってないっぽいな。あれなら売ってるけど。竹鶴って書いてるやつだったら売ってるな。日課。タンブラー。これじゃないんだよ。ステンレス。日課ウイスキー。あれ取られてるな。ダメだな。これ欲しいんだけどな。
タンブラーね。うん。まあいいか。ジャック・ダニエルのあれの方が容量でかいし。なんでこんな容量でかいんだろう。ジャック・ダニエルの。しかも、2層ってことは、余計に、かなりでかいんじゃないか、これ。ジャック・ダニエルマイレージキャンペーン。あ、これキャンペーンの商品なのか。12ポイントでもらえる、ダブルウォールマグ。450ml。はあ、しかももう終わってる。本キャンペーンは2015年の6月30日をもちまして終了しました。終わってまーす。しかも応募マークがこれ。はぁ、これ12ポイントも集めんの？おいおい。マジかよ。だってフルボトル 700ml で2ポイントだよ。これ12ポイントも集めるとかもう気違いかよ。6本買わなきゃいけないの、ジャック・ダニエル。はぁ。6、7、42だから。あ、でもこれ買えばいいわ。ジャック・ダニエルの3リッターのやつ買えば、12ポイントだから、これはいいですね。これ12ポイントだ。3000ml の3リッターのジャック・ダニエルで12ポイントもらえる。これだ、これ買うだけでいいわ。3リッターのジャック。まあ値段的に見ればこっちの方が得だろうな。どう見ても。一番コスパがいい、これ。3リッターのやつを1本買えばもらえる。いろいろあったんですね。こんな、まあ、あってもまあ、一番低いのでも8ポイントもいるんだけど。4本も買わなきゃいけない。ふざけんなよ。こんな高いの買ってられんねや。普通にあれで買った方がいい。現金でこういうの買った方がいいですよ。ヤフオクで転売されるのを待った方がいい。普通に転売のやつを買った方が絶対得だわ。別にそこまで酒飲まねえし、3リッターとか。まあ。まあなあ。まあ、うん。まあ、ないこともないけど、3リッター、まあ、普通に、ジャック・ダニエル好きだから3リッター買って、もらうっていうのもありっちゃありか。ああ。やっぱうめえな。やっぱジャック・ダニエルうめえな。うまい。やっぱりジャック・ダニエルは、あれですね。このタンブラーはちょっとあんまりよろしくないけど。まあでも、ジャック・ダニエル2本買ったと思えば、2本の値段でこれがついてきたんですね。まあ。まあ。まあ。
まあまあまあという感じですかね。うん、まあ、うん、まあ、しょうがねえか。うん、まあ、これが丸だったら、って考えても、考えると、これで丸だと、丸は丸だとちょっとあんまりかっこ悪いんだよね。これ自体、まあそんなかっこよくもないか、言うて。しかも飲みづらいし、しかも容量もうちょっとでかければいいけど、なんでこれ上げ底になってんだろうな、これな。無駄にこの上げ底の、ここの部分全く意味ない。上げ底なんじゃなかったらいいんだけど。この分容量増やしてくれれば。ジャック・ダニエルのグラス、俺、持ってたっけ？あ、持ってるな。持ってるけど、なんか細いタンブラーみたいなやつ。容量が 200ml ぐらいの小さい、細いタンブラーはあったけど、あれ1個の氷すら入らないんで。俺いつも製氷機で氷作ってますけど。まあ、しかも製氷機っていうか、って言っても、まあ、デカめの製氷機の氷作るやつ買って、そこにミネラルウォーター毎回入れて作るんですけど。大体氷のデカさがこれぐらいの、このやつに、この大きさにギリギリ入るぐらいのやつなんで。これちょっとこう、下の方がすぼまってるでしょ。これすぼまってるタイプのやつなんですけど、この下まで入らないんですよ。すぼまってるから。だからそんぐらいのデカさの氷なんで。うん。ちょっと丸型の方がね、角張ってるとどうしても、やっぱ丸型の方が、氷としては、まあ、入れやすい。うん。多分、こんぐらいの、こういう細い、このウィルキンソンの、これ 250ml は、多分こんぐらいのグラスがあるんですよ。ジャック・ダニエルグラス。ジョッキじゃない、タンブラー。タンブラーっていうレベルじゃない、多分、グラス。あれちょっと小さすぎて、口が小さすぎるから氷入らねえんだよな。だから、全く使ってないんですけど。これもあんまり、口が、このジョッキもあんまり大きくないんだよね、口がね。うん。うん、まあ。なんだかんだであれだな。500ml の炭酸水全部使っちまったぜ。ああ。うまい。やっぱジャック・ダニエルうめえな。まあ、皆さんもね、このジョッキね、欲しかったら、まあ、あれです。イオン行けば、下手したら多分売ってるんじゃないかなと思います。基本的にね、やっぱね、ジャック・ダニエルって本当、なんか毎年毎年いろんなジョッキ出るよ。ジョッキのやつあるよね。毎年っていうか季節ごとになんか発売してる気がする。半年ぐらいごとにもう新しいジョッキセットみたいなの売ってるよね。
やっぱそれだけ人気なんでしょうね。美味しいしね、かっこいいって。やっぱ一番でかいのはやっぱかっこよさですよ、この中二病の。これ男だったらわかる、この中二病のこの、ね、かっこよさ。黒と白。黒と白の、ね。この中二病的かっこよさね。しかもウイスキーで、しかもバーボンっていう。なんか噂によると女性がね、男性に飲んでいてほしい。飲んでるとかっこいい。男性が飲んでるとかっこいいウイスキーは、ナンバーワンがバーボンらしいですけど。それ、ただのあれでしょ。バーボンが好きって。バーボンが好きな男性ってそんなにいないですよ、多分。どっちかっていうと、スコッチの方が好きだろう。多分、それ、バーボンっていう、カタカナでバーボンって書くとかっこいいからって、そういうあれでしょ。女性の人には言っときますけどね。バーボンはね、甘いのでね、甘いから男性あんま好きじゃないですよ。好きな人間あんまいないですよ。スコッチの方が絶対美味しいと思う。女性、どっちかっていうと女性が好きなのは、ウイスキーはバーボンでしょうね。女性が好きなっていうか、初心者向けのウイスキーがバーボンですね。甘いのが好きな人は、ウイスキーで飲んだ方がいいのは、やっぱバーボンなんですよ。だからね、そこら辺女性全く分かってないですね。間違いない。本当に分かってないと思う。その記事見ても、ニコニコのニュースの記事だったんですけど。あ、こいつ分かってねえなって。だから多分女性の人ほぼ多分バーボンっていうのを飲んだことないんでしょ。飲んだことないと思うね。あの感覚で言うと。全然分かってない。俺みたいなね、マジで、ウイスキーマニアの、ウイスキーいろいろあらかた飲んできてね、人間から言わせるとね、かっこいいのはバーボンとかも笑わしてくれるわ、本当に。本当に男性って基本的に、甘いの、まあ、甘ったるいのっていうかな。あんま好きじゃないと思いますよ。で、基本的に甘ったるいのをウイスキーで言うと、もう、ダントツバーボンですからね。バーボンほど甘いウイスキーないですよ。本当に。で、しかも多分、俺が予想すると、バーボンっていうのがなんだかも多分分かってない、だと思いますね。飲んでいて、かっこいいウイスキー、バーボンっていう。ウイスキーってイコールバーボンだと思ってる人いるか、いるんじゃないの？本当に。本当にいると思うわ。ウイスキーイコールバーボンみたいな。バーボンって何よっていう話の、多分、それも分かってないんで、とりあえずウイスキーって言うとなんかバーボンっていうのが、ウイスキーはバーボンでしょみたいな。ウイスキーって言ったらバーボンでしょっていう、その、ね、ノリが多分、あって、多分、バーボンっていう、語録がかっこいいからっていう話で多分言ってるんだと思うけど。多分、そうだと思いますよ、俺は。本当に。何がバーボン飲んでる男性かっこいいじゃん。わけわかんねえ。そもそもバーボンが何だかもようわかってない。アメリカンウイスキーイコールバーボンだっていうことを知ってる人間がいくらいるかですよね。その回答した人の中で。アメリカンウイスキーっていうのがバーボンって、そのバーボンイコール、なんだかも多分理解してない。世界五大ウイスキーもよくわかってない人間が語ってる、まあ、その回答してるんだと思いますけど。スコッチっていう、多分言葉すら知らない人間が多分ウイスキーを語ってるんだと思うんですけど。まあ別にまあいいんですけどね。うん。まあ、
結局、合コンとかで、よし、バーボンみたいな。バーボン飲むぜみたいな。とか、女性をこう、デートに連れてって、バーに行って、こう、よし、じゃあバーボンの、ジャック・ダニエル。みたいな。まあ、バーボンじゃないんですけど。でも基本的にまあアメリカでバーボンって売られてますからね、ジャック・ダニエルはね。なんかチャンネルのってよく言われるけど、まあなんか、ジャック・ダニエルはバーボンじゃないって言う人いるけど、あれ、アメリカだと普通にバーボンでジャック・ダニエルが売ってるらしいですから。てか俺ぶっちゃけでこんなテネシーウイスキーとかも知ったことじゃないよ。多分バーボンだと思ってますよ。普通に。まあ知らない人はね、ジャック・ダニエルっていうのは、まあ、バーボンっていうかアメリカのウイスキーなんですけど、厳密に言うとテネシー州っていう、テネシー州っていうところで作られてるウイスキーなので、テネシーウイスキーっていうのに分類されるらしいんですけど、分類されるらしいんですけど、基本的にバーボンっていうと、大体の場合、アメリカで作られていて、なおかつ、ケンタッキー州っていう、ケンタッキー州で作られているのがバーボンと言われるのが多い。のにもかかわらず、このジャック・ダニエルはテネシー州で作られているので、もうこれは違うだろっていう一部のなんか熱狂的ファンがなんか、いるんですかね。それが多分勝手になんかテネシーウイスキーだとかわけわからんこと多分言ってるんだと思います。うん。まあ実際のところわかんないんですが、まあなんでググります。ジャック・ダニエル。ジャック・ダニエルでググります。ウィキペディア見ます。ジャック・ダニエルは、アメリカ合衆国テネシー州リンチバーグ。これは有名ですね。俺でも知ってる。アメリカ合衆国テネシー州のリンチバーグに本社を置く酒造メーカー。また同社が製造するテネシーウイスキーの代表的な銘柄。で、このテネシーウイスキーっていうのを、ウィキペディアで見ると、アメリカ合衆国の南部に位置するテネシー州で作られるウイスキーである。このようにアメリカ合衆国において、同国の法律に従って生産されているウイスキーであるため、テネシーウイスキーはアメリカンウイスキーにも分類される。ちゃんとウィキペディアにも書いてあります。だから、アメリカンウイスキーって言っても、まあ、問題ないんです。つまり、バーボンと言っても問題ないんですよ。それなのになんか一部の信者が、バーボンは、ジャック・ダニエルじゃないんだよ。みたいな。ジャック・ダニエル、バーボンじゃないんだよ。みたいな。ちゃんとテネシーウイスキーなんだよ。みたいなことを言う、気違いみたいなやつがいるんです。だから、なんか勝手になんか、バーボンと言っちゃダメみたいな感じになってますけど、またテネシーウイスキーの製法はバーボンとしての要件も満たしているので、テネシーウイスキーはバーボンウイスキーにも分類されるって書いてあるし、ウィキペディアに書いてあるし、マジで。だから、ジャック・ダニエルイコールテネシーウイスキーイコールバーボンなんですよ。イコールアメリカンウイスキーなんですよ。つまり全部同じもう言っても何の問題もない。皆さん、ね、安心してください。つまり、ジャック・ダニエルはバーボンです。うん、だから、バーに行って頼みましょう。もう自信を持って頼みましょう。バーボン。ジャック・ダニエルがいいかな。
みたいな感じで、こう、女とデートした時に、バーボンがいいな、ジャックダニエル、みたいな。とりあえずさりげなくこう、女にバーボンであることを告げつつ、こう、ジャックダニエル、みたいな感じで言うと、好感度アップ。間違いない。多分女は基本的にバーボンしか知らんから。うん。バーボンっていう、あ、この人バーボンなんて飲めるんだ、かっこいいみたいな感じで、なるんで、基本的にもバーボンって言っとけば、もう女はもう、ズキューンみたいな感じで、メロメロメローみたいな。メロメロメローみたいな感じで、ワンピースの誰だっけ、巨乳ちゃん。メロメロメロとか言うわけわからん。五大、なんだっけ。なんだ。ワンピースあんま詳しくねえんだけど。あれなんだっけ、あれ。七部会の一角の女のビッチ女ですよ。ところでテネシーウイスキーはバーボンと、具体的にバーボンと材料や蒸留方法や熟成方法の違いはない。すなわち原料のうち 51% 以上 80% 未満はトウモロコシを使用するし、蒸留後のニューポットの、アルコール度数 80% 以下に制限されているし、きちんと樽も使った熟成も一定期間以上行わなければならないとされている。ところでテネシーウイスキーであればバーボンウイスキーの要件を全て満たすのに対し、逆にバーボンウイスキーであってもテネシーウイスキーは成り立たない。ほう。その理由はテネシーウイスキーと認められるのはテネシー州で生産されたウイスキーに限られる上、その工程においても蒸留直後のニューポットをサトウカエデの木の原料に作った炭でろ過することが義務付けられている。なるほどね。うん。ああ、これもね、ニコニコ動画のね、ジャック・ダニエルの、製造工程の動画があるんで、それチェックすると、しっかり、そう。炭でろ過してるんですよね。すごい。動画本当に神だから。なお、砂糖カエデで作った木炭によるろ過の工程は一般的なウイスキーの製造工程には存在しておらず、よってこの工程の存在がテネシーウイスキーの特徴となっている。なお、この木炭に使用される砂糖カエデはテネシー州産のものが用いられる。したがって、バーボンウイスキーのうち、テネシー州で製造され、樽で熟成する前に、テネシー州産の砂糖カエデの木炭を用いてろ過したものがテネシーウイスキーであるという、替えごとも可能である。なるほどね。まあ、つまり、普通のバーボンに比べると、まあ、普通のバーボンっていうのもあれだけども、普通のバーボンに比べると、木炭でろ過されるってことは、やっぱり、木炭でろ過されるってことは、やっぱりだいぶ香りがやっぱり、あれなんでしょうね。香りっていうのかな？木炭って、なんか、香りを吸着するっていう効果があるけど。それであんまり雑な香りがないんですかね。うん、香り確かにジャックダニエルってそんなに強くないもんね。うん。こうして作られたテネシーウイスキーはそのままストレートで飲用されるほか、水割りにされたり、カクテルの材料にされたりと様々な飲まれ方をしている。なお、ウイスキーを使用するカクテルは、多数存在するものの、それらの中で使用されるウイスキーがテネシーウイスキーに限定されるカクテルとしては、テネシークーラーが知られている。
ほう、これは知らないですね。テネシークーラー、ウイスキーをベースとするカクテルであり、冷たいタイプのロングドリンクに分類される。なお、使用するウイスキーはテネシーウイスキーに限られる。もうテネシーウイスキーって俺、ジャック・ダニエル以外知らないんだけど。テネシーウイスキーの銘柄は特に決められていない。各国現在市販されているテネシーウイスキーは、ジャック・ダニエルとジョージ・ディッケルのみである。ああ、そんなに。二つしかない。レシピは、テネシーウイスキーを 45ml、クレームドミント 20ml、レモンジュース 20ml、シュガーシロップ1ティースプーン、ジンジャービア適量。なんだジンジャービアって。ジンジャービアってなんだ、わかんない。テネシーウイスキーをクレームドミント、レモンジュース、シュガーシロップをテネシーウイスキーとクレームドミントとレモンジュースとシュガーシロップをシェイクして氷を入れたタンブラーに注ぐ。それをよく冷やしたジンジャービアで満たす。あとはカクテルピンに刺したレモン、スライスレモンとスライスライムとマラスキーのチェリーを飾れば完成だ。なお、レモンジュースはその場でレモンを絞ったものを使用するのがベストであるが、市販のジュースを用いても構わない。なんだジンジャービアって。ジンジャービアなんて初めて聞いたぞ。ジンジャーエールのこと？もしかして。ジンジャービアって何だ？あ、え？ちなみにジンジャーエールは名前が似てますが、全然違う飲み物だって。全然違うんだって。じゃあお前、ジンジャービアなんて普通に売ってないだろ。ジンジャービア。はぁ、あ。はぁ、あ。つまり、ジンジャーエールは、発酵させるので、アルコールでは、アルコールってことか。酒っていうことなんですね。ジンジャーエールはジュースなのに対して、ジンジャービアは、酒ってことか。わずかにアルコール度数があるっていうことですね。ジンジャービアはイースト菌を入れて発酵させるらしいですね。度数は低いですけど、一応、醸造しているので、酒を作っているということなんです。つまり、アルコール度数が入っているということ。ということは、全く違うじゃないか。ジュースと酒と、ジュースと酒の違いぐらい。全然違いますね。ということらしいです。結構勉強になるな。うん。まあ、なんだかんだで結構、1時間ぐらい、ね。いろいろと、まあ、勉強にもなった。
まあ、ただ飲んでるだけだけど。ウィルキンソンの炭酸水 500ml でバーボン、バーボン、まあ、ジャック・ダニエルをね、いただいちゃったわけですけど、やっぱ美味しいね。やっぱ癖がないね。うん。結構スイスイ飲めちゃう。バーボン。ジャック・ダニエルはやっぱり、なかなかやっぱり、これも木炭の、木炭で製、あの、なんだ、あれしてるからか。ろ過してる。買いもあってか、やっぱり。癖がなくて。うん。結構スムースな味わいですよね、ジャック・ダニエル。だからか。だからか、バーボンとの決定的な違いは、テネシーウイスキーとバーボンの決定的な違いはあれか。ろ過か。木炭でのろ過か。これで一つ勉強になった。勉強になりました。やはりウィキペディア先生は偉大ですな。ということで。ただ飲んだだけ、飲んだだけの動画にご視聴いただきありがとうございました。ああ、飲んだ飲んだ。それじゃあまた。